レンジで卵を温めると、中の黄身の部分がマイクロ波によってよく発熱してしまって、膨らんで白身を押し破って爆発する。他にも薄い皮で覆われてるものは注意。空気穴を作ってから温めた方がいいそうです。焼き芋も注意しないとこんなことに。温め始めてしばらくすると煙が、怖い怖い。そして、なんで電子レンジで起きる事故の一番は火事になる。食べ物の焦げた部分にはマイクロ波が集中して当たってしまって、その部分が何百度の高温になることがよくあるんです。特に糖分や塩分の多い食材は焦げやすいという。また食材だけでなく油汚れでも。中に飛び散った油が日を追うごとに炭化してしまって、マイクロ波をそこが吸収をしてしまって火事になるといった事故もたびたび起きてます。